皆さん、こんばんは。いや、こんにちは。いや、おはようございます。はい、テンション男のカジトマトでーす。さあ皆さん、やってまいりました、千葉プロレス情報局のアジカル。はい、そんな感じでね、今日ね、お送りしたいと思います、私ね、カジトマトが、やりたいと思います。今日ね、ハイテンションでお届けしたいと思います。まずですね、4月29日、グランドスラムイン 2AW スクールで行われました王冠争奪ラダーマッチの映像がここだけですよ、入手いたしました。こちらの映像、今からハイテンションで V 振りしたいと思います。いきます。ハイテンション。違うかねえ。いいや、いいや。はっ。
ラダーマッチは破れてしまって王冠は失ってしまったんですけど、最近マイ王冠も見失ったというか、ちょっと見かけなくなってしまって、自分は王冠のことは一旦忘れて、ちょっと自分の戦いに専念しようと思います。でもラダーマッチの機会がする機会がまたあれば、その時は自分中シューマ思いっきりやってやりますよ、全力で。Welcome back to my Miyako-cho Kingdom! Grand Slam in 2AW Square. Ladder match! The Andrew King Takuma! You made your big comeback. But! Taylor Adams is still the real Andrew King. So, one more time, I want another ladder match to prove that I am the real Andrew King, not Takuma, not Chango, fake kings. One more time, still the real Andrew King, Taylor Adams this. Get out. グランドスラムの、ラダーマッチはね、4A だってこっちも意気込んでいってたのに、なんかね、本当にあんな、なんか見たこともないようなやつが勝手に入ってきて、勝手にね、俺たちの王冠をかっさらうという、本当に納得がいかない結果に終わってしまったんですが、まあちょっとね、体もダメージもまだ後を引いてるんで、まあ一旦は、まあ王冠のことはちょっと、そうだね、まあ諦めるわけじゃないけど、まあ、違う方法で、AAW をね、盛り上げていこうかなと思います。まあ、王様よりも、アダム竜より、中戸竜よりね、
あと知らんやつよりも、まあ私のことが、私のことじゃない、私が一番 AAW のことを考えてると思うんで、はい、私なりのやり方で AAW を盛り上げていきたいなと思います。ただあのラダーマッチは、まあ、もう一回いつかねまたやってもいいかなと思います。これからも AAW 盛り上げます。頑張ります。もしかしてだぞ。もしもの話をしてやろうか。そこのカメラマン、もしもの話をするとな、お前もう録画のボタンを押してるか。うんじゃねえんだよ。お前久しぶりだな。お前の顔よく覚えてるぞ。お前は俺が会ったこともないほど失礼なカメラマンとして覚えてるぞ、お前。よし、お前今日よく来たな。よく来たなじゃねえや。お前が俺を今日は呼び出したんだったよな、カメラマン。よろしくな。で、今日は何を俺に聞きたいんだ。ああ、ラダーマッチか。ラダーマッチな、懐かしいな。あれは2021年の4月くらいの出来事だったかな。あれは語り草だ。今でもお客さんと会うたびに、あのラダーマッチがすごかった、あれでプロレスにはまりました、そんな声を聞くな。お前なんでそんなローアングルで撮ってんだよ。どこを撮ってるんだ。ちゃんと真正面から撮れ。なんだそれは。お前のセンスか。お前のセンスでそれはやってるのか。いい感じか。いい感じに映ってるか。お辞儀だけはできるんだよな、お前は。お辞儀だけは素晴らしい。そこだけは認めてやる。あのラダーマッチやな。ラダーマッチじゃねえよ。これは撮ってんじゃねえよ。これなんだ。これはなんだ。この不気味な二等身以下のキャラクターはなんだ。これはこんなやついるのか。こんなやつがいたら会ってみたい。さあ、2021年のラダーマッチな。あれは俺にとっても転機となる試合だったな。寿命を10年は縮めたな。でも得るものも大きかった。あの試合のおかげで俺はプロレスラーとして食べていけるようになった。そんな試合だったな。ただ一つ悔しかったのは、俺が頂点に立てなかったことだ。それだけは悔やまれる。だからあの悔しさをバネ、どこを取ってんだよ。上に何があるんだよ。上に何かあったか。お前見て、お前の視点で見てやろうか。上に何かあったか。なんだよ、鳥の巣でもあったかい。何にもねえだよ。何にもねえよな。俺の後頭部を映すんじゃねえよ、お前この野郎。俺の後頭部に何があるんだ。なんだ、俺の後頭部に興味があるの。お前お目が高いな。これが王様の後頭部だ。よく取っとけ。素晴らしいだろ。どこを取ってんだよ。どこを取ってんだよ、お前。どこを取りたいんだ。これか。あ、最近な、俺手首が悪いからテープぐるぐる巻きしてるから、かぶれてるから恥ずかしいから、あんま取るんじゃないよ。あんま取るんじゃないよ。取るんじゃ、これか。おお、お前これに興味があるか。お前そこに来い。俺が座って説明したらいい。お目が高いな。これだよ、これ。俺はな、最近小物にハマって一つも俺の予定通りに行かねえな、てめえ、この野郎、いつも。久々に会ったと思ったら、お前は俺をバカにしてんのか、この野郎。してないな。してないよな。よし。いや、もう、拉致が開かねえぞ、お前。ラダーマッチのことだよ。ラダーマッチのことが聞きたいんだろ。ラダーマッチ。もう一回やりてえなって思ってるよ。俺は頂点に行けなかったからな。あそこで、俺は、王冠を逃して、王様を剥奪された。だがまだ諦めてないぞ。
まだまだやりたいことはたくさんあるんだ、王様で。だからな、またテイラー・アダムス、中修馬、藤田実、そしてアンドリュー・タクマちゃんをも合わせて、また5人でラダーマッチやってやりてえよな。ただし次回違うことは俺が最後頂点に立つことだ。それだけは約束する。さて帰るか。ラダーマッチは私の圧勝だったな。見たか貴様ら、誰が本当の王様っていうのかよな。なあ本田、そういうことだ。また今一度あのメンバーでラダーマッチをやる時が来るかもしれないな。はい、これですね、なので、普通選びではですね、グランドスラム回りまして、そして5月1日から5月5日まで、なんと千葉祭というね、ゴールデンウィークで千葉祭も行われましたので、そちらの様子も見返りたいと思います。じゃあ、行ってくれー。ハハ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 ハ。ぜひご覧ください。距離が近いな。近い。
やめて、ハゲてんのバレちゃう、ハゲてんのバレちゃうとか言わないで、あんまり映さないでそんなとこ、ちゃんと、はい、ファン、ボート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 風景いかがですか。めちゃめちゃ楽しそうでしたね。いろんなゲームコーナーがあってわちゃわちゃしてて、まずこれ、ね、来年も行うと思うんで、来年はねもっとね多分ねなんかねいろんなね落ち着いてる状態に多分なってると思うんで、もっとわちゃわちゃした感じになると思うんで、皆さんぜひ来年もご来場お待ちしております。さあ次のコーナーに行きたいと思います。次のコーナーだいぶある気がする、あるって言って大変失礼いたしました。ないということで、じゃあね告知の方行きたいと思います。2AW ですね、5月30日グランドスラムイン 2AW スクエアの方行いたいと思います。そして6月20日には 2AW 2周年記念大会 DKB ガーデンシッチバ大会も行います。こちらね、5月30日グランドスラムイン 2AW スクエア、そして6月20日グランドスラムイン TKB ガーデンシッチバ大会、ぜひたくさんのご来場お待ちしております。さあ皆さんどうでしたか、今回の、千葉プロレス情報局はカジトマトが伝えさせていただきました。じゃあ最後はハイテンションに終わりたいと思います。みんなまたね、ハイテンション。Thank you.